はい、皆さんこんにちは。今日紹介するトミカはこちら、マクラーレン 720S の通常版と初回特別仕様の2台を紹介します。はい、しっかり見ていきます。このモデルはマクラーレン 720S の通常版の方です。ボディカラーの方はオレンジのメタリックだね。結構光沢のある感じのボディカラーになってます。でフロント周りを見ていくとこんな感じだね。このグリルの部分はシャーシと一体型になってます。でヘッドライトの部分はブラックで塗装されてるね。でボンネットのところを見ていくとこの部分にマクラーレンのエンブレムがプリントされてるね。でもこれ実写だとこの部分ってこのマークじゃなくてマクラーレンってアルファベットで書いてるんじゃなかったかな。でボンネットの部分にはエアフローのダクトがついてるね。でそのまま上の方ルーフを見ていくとこんな感じだね。結構この大きな部分が樹脂パーツになってます。で運転席側を見ていくとこんな感じだね。マクラーレン特有のこの流線形のボディラインはすごくかっこいいね。で少しこの上の方を見ていくと結構この部分も彫りが深くなってるね。なかなか大胆に彫りを深くしたデザインになってます。でこのまま後ろの方を見ていくとこんな感じだね。テールランプの部分はブラックで塗装されてるのかな。でこの下の部分はシャーシと一体型の形成になってます。で助手席側はこちら側も運転席側と同じデザインになってます。で後ろの方を見ていくとこんな感じだね。この辺の作り込みはすごく細かくなってるね。で実車だとこの部分のテールの部分がここがリアウィングとして開いてくるのかな。でこの大きな樹脂パーツの部分の中は全部室内だね。ちょっと見づらいけどしっかり作り込みがされてます。でタイヤの部分はサスペンションがついてます。でそれ以外のアクションの部分はついてないね。で裏の方を見ていくとマクラーレン 720S ナンバー57番の2018年のシャーシになってます。で次のモデルがこれだね。マクラーレン 720S の初回特別仕様バージョンです。ボディカラーの方はホワイトっぽく見えるけど実際はグレーのメタリックっていう感じになるのかな。でぐるっと見てみるとフロント周りはこんな感じで運転席側だね。でリアの部分はこんな感じだね。テールランプはブラックで塗装がされてあってその横がマフラーの位置になってます。で助手席側はこんな感じだね。でルーフの部分を見ていくとこんな感じになってます。このボディカラーになるとよりこの彫りの深さがしっかり見えるかな。でマクラーレン 720S のこの黒く塗装されてある部分は結構光沢感があるような感じで塗装されてあるね。やっぱりヘッドライトの部分とかもそうだけど実車だとこういうところがカーボンの素材でできてるのかな。だからそんな感じのイメージを似せて作ってるのかと思います。でちょっと気になるのはやっぱりマクラーレンのエンブレムの部分かな。実車だとこの部分がアルファベットになってたかと思います。それとあと気になるのはここの彫りの深さがしっかりされてるのにやっぱりこのサイドの部分の彫りがちょっと浅いのかな。こういうところがもう少し彫りが深くなって凹凸がしっかりあったらもっとかっこよかったのかな。で実車だとこのドアはガルウィングのような感じで上に上がるような感じのドアになってます。はい、こんな感じで通常版と初回特別仕様2台並べてみました。インターネットとかで見るとこのオレンジのボディカラーがイメージカラーになってるのかな。で実際マクラーレン 720S っていうのは街で走ってる車見たことないからわからないけどインターネットとかで見るとすごくかっこいいデザインだね。で 720S の720は720馬力出るマシンなんだね。最高速度は340キロを超えるそうです。
箱の方は正面のパッケージに 720S のイラストはね。でアクションはサスペンションって書いてあります。で側面を見ていくとこんな感じだね。で裏の方はこんな感じになってます。でもよく見るとマクラーレンのライセンスシールとかそういうのは見当たらないね。初回特別仕様の方も見てみようかな。正面のパッケージはこんな感じになってて、側面はこんな感じだね。やっぱり同じデザインになってるのかな。で裏の方はこんな感じになってます。はい、今日はマクラーレン 720S の通常版と初回特別仕様を紹介しました。でマクラーレン特有の流線形のボディのラインはすごくかっこよかったね。で最近のトミカではフェラーリのモデルを結構目にするようになったので、ちょっと物足りなさを感じたようにも思います。でもこのグリルの部分とかリアの下の部分っていうのはシャーシと一体形成で作られてて、すごく細かく作られてたね。しっかりコレクションの1台にしておこうと思います。はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。またチャンネル登録の方もお願いします。今日もおしまいです。バイバーイ。